皆さんこんにちは、ペソでございます。桃鉄ワールドね、10年目やっていきましょう。さあ、都市旬レースね、見事優勝できましたね。それぞれの社長さんたちが動いてます名はの数は以下の通りとね、私が75マス、エンマさんが93マス、ヨキーさん174マスね、360億独り占めということですね。さあ、ということでこの資金を元にして、まあ、歴史ヒーローの出るね、場所をちょっとどんどん買っていきたいなというところですね。さあ、12か。まあ、寄れるとこはもちろん寄ってなんですけど、オーストラリア近辺であったかな。オーストラリア近辺はなかったな。スウェーデンとかはあったけどね。アメリカとかね。どうしようか。高いな。とりあえずそうだよね、ここを押さえて、はい、で新幹線カードバンバン使ってくる。あ、使わない。取り返しカードとね、キングデビル2体目。ハンブルグのね、ハンバーガー屋さん、よし、ハンバーグ屋さんね。はい、クレオパトラさん、いらんことしたな。同じことしてるやん。はい、15マス。どこまで行ける?どこまで行ける?ここか。よいしょ、オールロック。でもね、これはありがたいかもしれんね。だって望みカードだったらサイコロ4つ?じゃあ5つか。30進めるいうことですもんね。どうぞカードってなんだっけ。農林物件以外みんななくしてしまいましたね。全世界注目の的のサッカー M 杯でイタリアが優勝しました。イタリアの経済効果は抜群。国中が歓喜に満ちていますね。おお、9億も入った。残り8マスなんでね。いけない?あ、いけるいけるいける。うん。いけるけど、まだね、みんな近づいてないのがね、気になるんだけどね。
ダイヤモンド鉱山はねまだ買わないです多分当たりあるかもしれないんだけどね。鉱山ばっかりでしょまあ行っときましょうか。はい、あーマニラ、フィリピンか。この2つだけ買っときましょう。よいしょ。はい、なんだっけこの人ベルギー正面坊主だね。ジュリアン、ジュリアン悪いやつを、ああいい人じゃないですかのないとこがいいんですけどね。堅実やな返しカード打ったね。うわあ、五か。うわ、ちょっとなえるな。新しい飛行機が完成しました。単容機ですとね、今までの複容機よりもぐんと飛距離がアップしました。はい、どこに行けばいいんだ。ネパールか。うん、そうですよね。で、20マスなんで、変えるとこ押さえたい。ああ、こことかね。一発勝負出た。おお、なるほどね。台湾を抑えてきた。
名前は3枚。あーかわいそうに。エンジェルカード笑えた。でこっち使っていきましょう。よいしょ。うわ、5や。5だ。あーでもどっちが近い。あーこっちか。これはうわ、またいらんことしたな。つけるんじゃない？あ、つけないか。ライト兄弟。ああ、コウメさん。ムンバイ高いな。うわー、新幹線カードか。ちょっとここは、なるほど。どこか分かればね一番いいんだけどね、マルセイユ行きましょう。お、やった。 OK。 ほい、シャトルアメリカですね。買えるな。50億ちょいだからね、あ、まあしかもまだこっから移動できるとよね。ワルシャワに行きたい。だったらポーランド。あ、いける。あー、そうですね。ワルシャワを抑えて、オルレアンはね、まだいいんで、ジェノバと、あー、そうか、ストックホルムはまあまあいいんだ、あとでも。とりあえず、ポーランドのワルシャワ、はい。
で、コペルニクスさんね、はい、コペルニクス殿は1543年宇宙が太陽を中心に回転していると唱えた天文学者ですとね。私の天文学は宗教上の理由から反対する人も多いので、ここぞという時に、述べまするとね、意味がよく分からんけどね。ね、ジェノバかな、イタリアの次を抑えるとすればね、ジェノバまで行けるかどうか、行けないな。アテネ、アテネも行けないか。パリ行きたいんやけどね、パリ。アントワネスさんカード買われるしな。ストックホルム、そっか。そうですね、南向いておきましょう。うわ、リニアや、いいな、割れ。当てんねいけない。じゃあジェノバにしましょう。よし、リニアと。そうですね、里帰でね、カナダの国旗やメイプルリーフ効果ですよね。はい、コロンブスさんね、コロンブス殿は、大航海時代アメリカ大陸を発見した冒険家として知られていますと。はい、1492年石の国発見コロンブスね、この辺りに手つかずの都市があるような気がします。ひょっとすると新大陸かも、行ってみませんか。物件旅カードと一緒ですよね。でもね、これ逆にね、アテネとか抑えれるんでね、アテネだとどうしようかな。っていうかヨーロッパしかないんだけどね。バーミンガムってアメリカだっけ。あれ、バーミンガムってアメリカ。なさい、土地勘が全然あれやな。外国の地図は弱いな。
かそんな気がする。ああまあいっか。あバンクーバーとかやったらね、確かにアメリカっていう。バーミンガムってあれか、イギリスか。あそうやね、うん。抑えれるな。よしよし、うん、この1年でだいぶ伸びましたね。上がりや、最初に刀で取らないといけなくなっちゃったね、これで。はい、ということで10年目終了。今回やっぱりですね、360億の恩恵大きかったですね。では、今回ここで終わりにします。ありがとうございました。それではさよなら。